西海岸公園とは、新潟県新潟市中央区にある、新潟市管理の公園である。日本海に面する、砂丘場に形成された、総面積53.9ヘクタールの公園で、延長5キロメートルにわたる黒松や、ニセアカシアの防風林帯を中心とする。1967年に開催された、新潟大博覧会の跡地に整備された。新潟市街の一部にもかかる、 新潟島北西海岸線沿いに位置し、市街地と海を隔てる、暴風林地帯である。新潟島の海岸沿いほぼ全域と考えて、差し支えない。北東端は、新潟市立新潟流と中学校、南西端は、赤文記念公園と接し、中央区久保田町から道区潮見台にまたがる。広々とした園内には遊歩道、サイクリングロードのほか、プール、野球場、 水族館、変電所、高齢者福祉施設などがあり、関や浜海水浴場の駐車場、浜茶屋、新潟清涼大学、新潟県五国神社、新潟大学附属新潟小学校、中学校などが公園に入り込む形で隣接する。また、新潟中心部にも近い。暴風林という性格から人の姿がまばらな場所も多く、照明がない場所が多い。 一部の駐車場は夜間閉鎖される。夏季期,期間は海水浴客で非常に混雑するため、期間中、公園内道路の一部では臨時の一方通行規制が行われる。2011年3月11日に起きた東日本大震災の影響で、西海岸公園市営プールは一時営業を中止した。新潟市水族館マリンピア日本海。ありがとうございます。